はい、どうも皆様こんにちは。プロボーラーのサイトです。今日はですね、1月の新作ボールの紹介をしたいと思います。今日紹介するボールはこちらです。はい、ゲームブレーカー2となっております。はい、このゲームブレーカー2なんですけども、まずレイアウトが、はい、ですね、50度 ×5 インチ ×20 度といつも通りとなっております。ゲームブレーカーなのでいつも通りのコアが対象コアで、GB が、まあ、10.7 ということで、結構弱めの、今回はソリッドということになります。まあ、弱めのソリッドということなので、まあ、ソリッド素材ではありますが、まあ、スキットはしっかり出るのかなというイメージになっておりますので、それではまずはですね、早速投球いたしますので、そちらの方のまず動画をご覧ください。どうぞ。はい、ではそれでは早速ね、ゲームブレーカー2投球していきたいと思います。さあ、どんななるか。うん、いいですね。そんなにね、まあ、がっつりとは曲がんなかったなっていう感じですけど、結構前のスキット感は今良かったんじゃないかなと思うんですけど、さあもう一球いきましょう。うん、非常に柔らかい動きですね。はい、いや、こうやってね、ピンアクションがしっかり絡んでくれるんで、安心して薄めでも投球できそうですね。さて、それでは2枚寄っていきましょう。さあ、これで2回目はどうなのか。なるほど、ちょっと打ちミスでしたけど、うん、そこまでやっぱり激しくは動いてないんで、今度は今のところを、まあ、やはりちょっとね、外に膨らましていって、まあ、どうなるかと。いきます。ちょっと出て、あ、なるほど、思ったより今ね、ちょっと切れたって感じですね、先の動きが。はいはいはい、ということはあの切れを考慮して少し膨らました方がいいんではないかと言ったところで、もう一球外に膨らましています。はい、そうですね、ちょっとこう外に振った方が、まあね、その発音の切れっていうわけではないんですけど、あくまでね、ソリッドカバーなんで、そのソリッドからしたらこれかなり、僕の中では切れてるかなと思います。まあ、2枚入れますか。ただね、弱めのソリッドカバーなんであんまりオイル使いすぎても良くないと思うんですけど、ただね、2枚寄った動画。あー、なるほどね。まあちょっとある程度の予想はちょっとしてました。うん、まあね、使い方的には、まあ、こうやって寄ってオイルの厚いところを使って、まあ、それでも曲がりをピンアクション出るよみたいなボールではなく、やっぱり薄いところでも走ってくれるっていうのが、まあ、売りだと思うんで、ちょっともう一回アジャストしていきます。ああ、なるほど、なるほど、なるほど。逆にですよ、もっと内に入った方がいいかもしれないですね。今ね、スピードもだいぶ抑えたんですけど、スピード抑えた時のちょっとキレがなかなかあったので、もう2枚寄ってみますね。さあ、あー、なるほど、はい、
結構ね、やっぱりソリッドっていうのが効いてるのか、触覚を押さえて、まあ、寄ってった時の動きが、まあ、かなり強いですね。はい。いや、個人的にはね、こうキレのある動きっていう風には感じますよ。じゃあもう一回いきます。打ちミスかな。はい、打ちミスはダメですね。あー、なるほどね。やっぱりこうキレ感がね、やっぱりちょっと出るんで、そういう意味では、まあ、しっかり出した方がいいのかなっていう風にも感じますけど。じゃあもう2枚寄ります。はい、今寄って出してったんですけど、ね、ああそうです。はい、今ねちょっと出しに行ったんですけど、やっぱり出しに行った時のこう動きはやっぱすごいいいですよね。下手にこうスピードを抑えてるんで、絞るよりは、まあ、外に向けた方がいい曲がりが出てるようなイメージはあります。もう一回いきます。はい、おー、いいですね、いいですね。そうですね、やっぱりこう絞って絞ってというよりかは、一度外に出してった方が動きのイメージは取りやすいですね。じゃあもう2枚取ってみます。惜しい、当たってはいるんですけどね。はい、まあ、でも悪くはないですね。ただやっぱりこう多分ね、こんなにね、なんかガンガン中やって使うボールじゃないような気はするんで、もう1球ぐらい投げてみますけど。あ、打ち、これだけ寄ると今度内が効くんですね。逆に幅が中に入って出ましたね。あ、でも中に寄るのもいいのかもしれないですね。結構イメージ的には寄り使いすぎると、まあ、良くないかなと思いつつ、まあ、球速の調整できれば全然ありかなという動きですね。じゃあ今度逆いきます。今外寄り、はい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 、曲がりますね。で、まあ、ちょっとスピードはもう少し上げないとダメですかね。さあ行きますよ。さあどうかな。うん、いいですね。強い、強いピンアクションですね。さあもう2枚寄って、もう2枚寄って調整します。さあ落とし気味の打ちです。さすがにダメ。いやー、なんかね、やっぱりこう、まあ、なんかね、トップスピードとかもそうだったんですけど、ホイールを使ってもしっかり曲がってピンアクションで出るボールっていうのは使い切った方がやっぱり楽ですよね。このボールもね、意外とね、あのオイル使っても大丈夫かなっていうボールですよ。ああ、なるほどね。ちょっと膨らました方がいいですね。なんかね、膨らましたら抜けてっちゃうようなちょっとイメージあるんで、
あれなんですけど、ちょっとさすがに刺さって刺さってなんで膨らましていきます。全然出てかないですね。全然ボールが出てかない。今ねちょっと出してるつもりだったんですけど、全然球出てってないですね。もう一回いきましょう。もう一回しっかり出します。はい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 。あまりねソリッドなんで、やっぱり外を思いっきりやっても良くなさそうなので、ちょっとここら辺でやめて最後ね行く良かったところ投げて締めましょう。いきます。はい、ペース、うん、完璧でした。はい、いかがでしたでしょうか。個人的にはですね、ゲームブレイカー2、まあ、今日投げた状態なんですけども、まあ、箱出しは、もっと曇ってるんですけど、まあ、僕がちょっと使って、まあ、少し、光ってきた状態ですかね、まあ、光ってるってことでもないんですけども、まあ、うっすらと表面がこう曇りが取れてっていうような状態で投球いたしました。スキット感はねすごい十分に感じられて、まあ、バックエンドのキレが、まあ、強いかなというイメージが個人的にはありました。弱めのカバーのソリッドなので、やはりこう表面の曇りが取れれば、まあ、走りスキット感がそれなりに出るのと、あとはですね、まあ、ソリッドなんですけど思ったよりもこうバックエンドが強いかなという印象がありました。なのでですね、まあ、僕はね非常にこのゲームブレーカー2は非常に使いやすいかなという印象で、特にねこう暴れすぎるような感じがないんですよね。なので、まあ、ちょっとねドライ薄いオイルのところもですね、まあ、しっかりスキッとさせることができて、かつですね、バックエンドのキレがしっかり強いので、まあ、ピンアクションも非常に出やすいので、このゲームブレイカー2は個人的にはですねかなり使いどころがあるかなと思います。まあ、やはりね強ソリッド強いカバーを使うと結構ね、コンディションを選ぶような感じになると思うんですね。やはり強いカバーのソリッドだと、まあ、先のキレがこうちょっと出づらくなる、まあ、オイルをねしっかり使っていければいいんですけど、やはり手前が削れた時とかなんかは特にそうなんですけど、まあ、バックエンドの動きが出づらくなって、まあ、ピンアクションがちょっと弱くなるような、まあ、イメージがあるんですけども、このゲームブレイカー2は、まあ、若干弱いカバーなので、そういった心配がなく、かつですね、まあ、もちろんねその逆もそうなんですけど、オイリーすごく、オイル量が多かったり、まあ、すごいロングの時なんかは若干こう落ちるかなというようなところはあるんですけども、まあねやはりどのボールもそうなんですけども一長一短がありますので、まあコンディションに合わせて使っていただければいいかなと思うんですけども、このゲームブレイカー2はですね、まあ特にデイリーコンディションなんかではね非常に使いやすいんじゃないかなと思ってます。うちのセンターでもだいたいオイルの量が22ミリぐらいが、まあ、すごいベース多いんですけども、まあ、それぐらいだったらね全然引き立てでも、まあ、特にオイルを感じすぎることなく、まあ、しっかりとした走りとキレが得られますので、まあ皆さんもね、ぜひですねこういったボール、まあ、ソリッドだからというような敬遠はなく、まあ、ソリッドですけど、まあ、走って切れるようなイメージが取れると思いますんで、まあ、そういうボールをね、ぜひ使ってみたいよっていう方はぜひ購入検討してみてください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。